Hey everyone, this is Prince Brightstar, and welcome back to Phantasy Star Online 2. So we've got a number of sub-story events to take a look at here today. Let's get started with A Girl's Secret. Aibo! Thanks to Yukuneto and Aurora, you've returned to me. Thank you. Anytime. Really. どこに行ってたのかも、いなくなってる間に何があったのかも、全然教えてくれないんだよ。いつもおしゃべりなアウロラも、その話題だけは触れようとしないし。まあ、無事に戻ってきてくれたから、いいっちゃいいんだけどさ。相棒が助けてくれたんだろう。だったら何か知ってるかなって思うんだけど。That is true, but... アフィン?余計なことを聞いてんじゃない。乙女の秘密を暴こうとするなんて随分と無粋じゃない。行くねえアウロラ、どうしてそんな固くなに隠すんだよ。あんたには関係ないことだからよ。あれだけ心配させておいて関係ないってのもひどい話だけど、今回はゆくちゃんに同意ね。アフィン、あなたにだって思い出したくないことの一つや二つあるでしょ。それと同じよ。隠してる理由を、恥ずかしいから。アウロラ、余計なこと言うな。あなたも向こうで会ったことは絶対に口外しないように。 Indeed, you got it. 恥ずかしいことって、そういう気になるキーワード残していくなよな。We gotta try boost 100% from that. Moving on, we have the two rulers and Epic's people. Let's check this out. マルガレータ様、こんなことをしていていいのでしょうか。いいのよ、散歩もれっきとした国王の仕事よ。戻ってきたばかりの時はあんまり案内できなかったしね。ちょうどいいでしょう。おや、マルガレータ様、またいらっしゃったんですか。作物はまだできてませんよ。あんなの分かってるっつーの。私は友人の案内してるのよ。マルガレータ様に友人？それは、その、かわいそうに。どうしてそんなむごいこと。強く生きるんだぞ。かわいそう。He said it. Everyone's worried about Harriet and myself.聞いてればあんたら何言ってくれてるのよ。いえ、だってマルガレータ様に友人だなんて。マルガレータ様、信じられます？傲慢が服着て歩いてるようなご自分にご友人ですよ。失礼を通り越したもはや侮辱ね。でもまあ、一日前の私に友達できたって言っても信じないけど。それでマルガレータ様、そちらのご友人はどなたで？クエント新国王のハリエットよ。実勢に疎いあんたたちでも氷の女王って言えばわかるでしょ。 It's even here. ああ、聞いたことあるな、クエントの冷酷なる王って。でもどこが氷の女王なの？お姉ちゃん冷たいの？この場合の氷っておそらく振る舞いや心持ちのことで。氷の女王ってとてもそうは見えないけどな。むしろ冷やしてほしいぐらいよ。この国は暑すぎてかなわないわ。それにあなた、マルガレータ様のお友達になってくれたのでしょ。そんな心の広い方が
氷の女王なはずあるわけないですよ。 At least they're able to dispel that, I guess. そうそう。あなたが氷の女王だったら、マルガレータ様なんかどれだけ形容詞つければいいかわからないぜ。違いない。日が暮れちまうほどだろうよ。うっさい、ゲミンども。ハリエットが困ってるでしょ。チレチレ、さっさとチレ。まったく、不敬極まりない民ね。ま、でも気持ちはわかるかも。気持ちはわかるとは。氷の女王って呼ばれるぐらいだし、私も最初は警戒したのよ。でも会ってみてわかった、ハリエット、あんたは氷の女王なんかじゃないって。うちのバカゲミンどももそれを肌で感じ取ったからこそ気軽に話しかけてきたのよ。そうなのですか。そうなのよ。ほんと、あんたを氷の女王とか呼び始めたやつ見る目ないわね。マルガレータ様。お？何かしら、ハリエット。ありがとうございます。何よ、改まって。でもま、慎んで受け取っとくわ。どういたしまして、ハリエット。 And we got another tri boost plus 100% out of that. It definitely seems like they have become friends here. Up next we have Noisy Freeloader. Let's check this out. おやおや、いつの間にかご同輩が増えているようだね。挨拶もなしとは、まさに高顔極まれり。嫌な気配がすると思ったら、やっぱりあんたもいたのね、ルーサー。もう一つはエルダーのよりしろかしら。ああ、いまいましいことに一緒だと思う。常識をはるかに超えている。どういう器をしているんだか。おっと、余計なことを言って宿主の不況を買うのは本意ではないな。それにしても相変わらず息汚いね、君は。あんたに言われたくないわね、居候の先輩。あんた、アカシックレコードのない世界には興味がないんじゃなかったのかしら。そうだね、シオンは世界から失われてしまった。世界はアカシックレコードを喪失したと言える。だがそれでも僕がここにいる理由、それは自明なんじゃないかな。こいつを利用するつもりなのかしら。おや、賢能だね。もしや君は自身の過去を救ってもらったことに恩義でも感じているのかな。別にそんなことないわよ。腹の中が見えない相手と一緒ってゾッとしないってだけの話よ。ふん、ただ利用するわけじゃないさ。僕は力を貸し、地を得る。それだけの平等な取引さ。It doesn't seem like they're actually trying to start a fight or anything in here. ねえ、聞いてるでしょ？こいつ、こんなこと言ってるけど、ここから追い出さなくていいの？ Honestly, of all the falls, he's probably the one I'm most interested in. Given what I said previously about the plan to go back in time.But really, if any of them caused any trouble, I would consider it. Yeah, yeah, 言いがかりはよしたまえ。僕はここにいるだけに過ぎない。アプレンティス、君の言った居候という表現は言い得て妙だと思うよ。
シオンすら想像しえなかった未来、それを見る観客なんだよ僕たちは。ずいぶん必死じゃないルーサー、名前にふさわしい無様っぷりとくと見せてもらったわ。体裁などにこだわっても仕方がないのでね。それは君も同じだと思うな、アプレンティス。 Do you mind not standing in my wing? 素直にこの宿主が気に入ったと言ったらどうだ。そんなわけないでしょ。私がここにいるのはやむなくよ、やむなくなんだからね。あと私はもうアプレンティスじゃない、マルガレータって名前があるのよ。覚えておきなさいルーサー。やれやれ、僕の知っているアプレンティスより幾分か年が若いようだね、あれは。まあもっともあれぐらいの方がよしやすくて好ましいんだが。 Just what are you planning? If you don't knock it off。 おっかない話だ。宿主の意思を尊重するし従うさ。彼女ともども今後ともよろしく頼むよ。And we got a try boost 100% from that. Like I said before, I'm worried about what's going to happen once Double comes into here, if that's going to create another profound darkness, and if that's what the profound darkness's trap was this whole time. Anyway, let's move on to what Alma sees. アルマさん、何を見てるの？うわ、なんでもないよっと。さて、私は外でちょっとのんびりしてこようかな。あ、行っちゃった。何を見てたんだろうね。 Looking at the history of arcs?気になりますよね。お二人も気になりますよね。シエラちゃん。40年前の伝説の存在、初代クラリス・クレイスことアルマさん。そんな彼女が何に興味を持ったのか。Probably seeing the events that have actually come up since then。私なら閲覧履歴をたどることができます。お二人が望むのであればいつでも。シエラ。ほどほどにね。覗き見にほどほども何もないよ。止めようよシャオ君。シエラちゃんも即座に行動に移さない。これはレギアスさんとマリアさんの出撃記録。 She was partners with them。シャオ、なんとかならないんでしょうか。僕にだってできないことはある。アカシックレコードの可視化やそれとの接触なんて最たるものだ。でもこのままだとアルマさんがかわいそうだよ。今もアークスのためにって頑張ってくれてるのに。でしたら私たちで何とかしましょう。いいですよね、シャオン。何も僕だって彼女のことが嫌いなわけじゃないんだ。自由にやってみていいよ。ただし大事にしないこと。それはアルマが望んでいない。Alright, from that we received an ability success rate plus 30%.
So it seems like Sierra may have come up with a plan here. Let's check out Sierra's meddling. やけにご機嫌だね、シエラちゃん。何かいいことでもあったのかな？いえいえ、いいことが起きるのは私じゃないですよ、アルマさん。Don't give it away。ん？失礼する。管理者の召集を受け参上したが、そうそうたる顔ぶれだな。君にまといシャオまでいるとはな。ちょっと面倒なことになっててね。してシエラよ、直接の呼び出しとは何用かな。 I think it's pretty obvious at this point that he can't see her。メギアスさんがここに来てくれたことで目的は大体達成したというかね。Yeah, right。 まあまずは久々の再会を喜ぶか。元気そうで何よりだ。 Oh, friends! Yeah, like when you tried to stick the whole of arcs on me。 まといも無理はしていないな。二人の無茶は司令会議のたびにサラからの議題となっているぞ。最近は自重しているつもりです。レギアスさんも変わりなく。ああ、共同の毎日を過ごしている。変わりなく心地の良い日々だ。突然どうした、シエラ。活動記録のアーカイブを見れば話すまでもないことだろう。そうじゃなくてですね。That might have given it away。Yeah. 私のことは言わないで。お願いだから。待ってください。ごめんなさい、レギアスさん。また今度。何があったのだ、シャオ。40年ぐらい前にいろいろはっきりさせておかなかった君が悪いんじゃないかな。So we got 5 Lambda Grinders from that. So we need to give chase after her. Let's check out a frightened Alma. アルマさん、ごめんね、シエラちゃん。気を利かせてくれたのに台無しにしちゃって。キー君の姿が見られて嬉しいよ。うん、すごく嬉しい。それだけでも心がいっぱい。でもみんながワイワイ話しているのにそこに私だけ届かないから、私だけいない世界がそこにあったから、さ、なんだか寂しくなっちゃって。分かってたはずなんだ、こうなるの。なのに行き先調べたりとかして
未練がましくて情けないよね。ごめんなさい、ごめんなさい。私はなんて残酷なことを。残酷じゃないよ、これが私の選んだ現実なの。シエラちゃんは何も悪くない、誰も悪くない。だからお願い、自分を悪者にしないで。You know, I've been thinking about that, Alma. You're able to access the records. I wonder if you're able to access any other parts of the system. Like, are you able to get into the mail system? Because, couldn't you communicate that way? It's just a crazy thought, but it might work. Let's check out a favor of Alma's.したのシエラちゃん、なんだかずいぶんご機嫌だね。いえいえ、いいことが起きるのは私じゃありませんよね。えアルマさんねえ。邪魔するよ。 What? マリアさん。なんだい、ガーディアン二人にシャオまで揃って悪巧みでもしてんのかい。そういうのはカスラの役目。僕はいいことしか考えてないよ。よく言うよ悪ガキ。あんたがこそこそ動いてるのはサラから聞かされてるよ。シエラちゃん、ちょっと。ああ違うよ二代目ちゃん、私がお願いしたの。リーちゃんをここに呼んでって。え、いやー、ギー君の元気な姿見たらリーちゃんの姿も見たくなっちゃって、どうせなら呼んじゃえってね。もう話せないし触れ合えないけど、ギー君もリーちゃんも私の大切な友達なんだ。 Alright, so Sierra probably still had a part in sending the message. 友達の元気な姿見ておきたかったの。だからありがとね、シエラちゃん。いえ、お役に立てて嬉しいです。それに二人とももういい年のはずだから、そろそろ危ないかもだしね。マリアさん、どうされたんですか。なんだか不快な気を感じたが、気のせいか。リーちゃんは相変わらず動きがキビキビしてて楽しいね。 Seems like Alma is expecting that they're going to have instant crash syndrome pretty soon. But I guess we'll see if that ever does actually happen. So a more story-heavy episode today, and we still have more of the sub-story to go next time. If you've enjoyed today's content, please do make sure to subscribe and click the bell to be notified whenever I do go live or whenever I put out a new video. In addition to that, I also have a Discord. Link to that is in the description below. Thank you for joining me today. This is Prince Brightstar signing off. I'll catch you next time.